どうも、アクアリウムガジェット大好きカプラです。私は水槽を14個管理しています。これだけ管理しているとメンテナンスで日々追われてるんじゃないかと思われがちですが、ほとんど何もしていません。1週間に1回の水替えや2、3週間に1回のトリミングをやめて、足し水だけで管理をして、トリミングも2ヶ月に1回くらいで水槽を楽しんでます。日々メンテナンスをする時間がないので、放置して綺麗な水槽を作っています。楽して水槽を管理するための私の背中を後押ししてくれるアイテムを今日は紹介します。題して、2024年買ってよかった、使ってよかったものベスト7です。いろいろあるんですけど、7個に絞らせていただきました。ぜひ参考にしていただいて、皆さんも水槽管理楽してやっていきましょう。今年もお世話になりました。いつもご視聴ありがとうございます。カプラです。このチャンネルでは忙しい人でも楽して綺麗な水槽を長期維持することをテーマに動画を作っています。ぜひチャンネル登録していただいて、少しでもお忙しい皆さんの参考になればと思います。では早速発表させていただきます。第7位から、キャビティプロです。私の水槽の外部ろ過フィルターにはキャビティプロをほとんどの水槽で使っています。私の水槽は長期間水替えもせず放置することが多いので、当然ろ過フィルターも触りません。流量が落ちるまでは一切触らないようにしています。そんな管理方法と相性がいい気がしています。どんなろ材かというと、キャビティプロは物理ろ過と生物ろ過を同時に行うことができるろ材ということなんです。特徴としては4つあります。1つ目は、汚れが表面ではなく立体的に蓄積する構造で長期的な性能を維持できるため、物理ろ過に向いているそうです。2つ目は、ひだ内の卵水流がバクテリアの定着を促進するので生物ろ過に向いているそうです。3つ目は、目詰まりしにくく流量低下が少ないようです。4つ目は、とても軽くて簡単に洗えるということです。前からある無印のキャビティシリーズよりちょっとだけ値段が高いんですが、ろ過面積が約 30% 増加していて、バクテリアの定着性と立ち上げ速度が大幅に向上しているそうです。この製品は塩化ビニール製で水質に影響を与えないようです。皆さんお気に入りのろ材ってあると思うんですけど、何を使ってますか？ぜひコメントで教えてください。ろ材の中には pH を調整したりできるものがあるんですが、私には不要なので、正直ろ材は何でもいいと思ってます。とりあえずビールというような感覚で、とりあえずキャビティみたいな感覚で使ってます。私の水槽で pH 調整が必要ない理由は、放置管理をしているからです。私の住んでいる地域で水替え頻度を多くすると、高度の影響か黒ひげゴケがつきやすくなります。なので私は水替えを極力しないで、足し水だけで水草水槽を維持しています。これをやると高度が高くても水草が栄養を吸いまくって結局超軟水になっていきます。水質を測ってみると KH が2とかめちゃめちゃ低いです。GH も4くらいです。なので気づいたら水草の力によって水草たちが住みやすい弱酸性の超軟水水槽が出来上がっているというわけです。メンテナンスもしないですし、当然ろ過フィルターなんて掃除もしません。実際に2年ほどろ過フィルターを掃除していませんが、順調に水槽は維持できています。キャビティプロは買ってよかったし、2024年最も購入したろ材です。また基本フィルターはいじらないので、2025年も使い続けます。ですが多分他のろ材でもうまく管理できていたと思います。もし私がこういった水替えをしない管理方法をしていなかったら、おそらく軟水化装置やパワーハウスのようなろ材を使っていたと思います。なので7位ということにしました。第6位、
JEX サイレントフォース 2000S です。これは今年も活躍しました。JEX サイレントフォース 2000S は JEX 社が開発しためちゃくちゃ静かでパワーもあるエアポンプです。これが私本当におすすめしたいですね。最大の特徴は毎分2リットルで流量が多いにもかかわらず運転音がかなり静かで床に本体が触れても振動音が響きません。普通エアポンプ同士を重ねるなんて音がするので邪道なんですけど、このエアポンプは重ねられます。サイレントフォースシリーズで最も流量の多い 3000S とかあるんですけど、私は 2000S がおすすめです。2000S が一番静かだと思います。私の水草水槽は日中に CO2 を添加していて、夜間はエアレーションをしているので必ずこのエアポンプを使っています。最近は小型水槽でも CO2 添加をして水草を育ててきれいな水槽を作るということをしているんですが、基本放置管理でやっていると pH がとんでもなく低くなっていきます。超軟水になるのはいいんですけど、 pH が低すぎて CO2 添加による pH の変動が大きくなっちゃうんですよね。簡単に言うとエビを飼えないというわけです。すぐ調子を崩しちゃうんですよね。それを防ぐのに24時間エアレーションをしている水槽がいくつかあります。 CO2 を添加しながらの24時間エアレーションは水草も育つし CO2 による窒息も気にしなくていいですし pH の変動も気にしなくていいので気軽に管理できるようになります。エアポンプは私の水槽では必須ということで、これはもう文句なしの6位です。ただこれ以上に活躍しているものがあるので、今回はサイレントフォース 2000S は6位ですね。第5位、活性炭フィルターです。活性炭フィルターは水槽で使うとめちゃくちゃ便利なんですよ。活性炭は空気や水を浄化してくれることで有名ですよね。水槽の立ち上げではものすごく活躍してくれます。特に今年は水槽を12台立ち上げたので、活性炭は特に活躍してくれましたね。当然消耗品なんで交換が必要なんですけど、水槽に苔が多く生えるようになったら交換しようかなというくらいで考えてます。残留塩素も吸着してくれるのでカルキ抜きもいらないですよね。めちゃくちゃ吸着能力があるんですけど、構造を知ると本当に優れた露材なんだなと改めて感じます。活性炭は木材とかヤシ殻を高温で燃やして炭にさせます。木材の中って目に見えないくらい細かい穴がたくさんあるんですよね。栄養とか水を送るために人間が持っている毛細血管と同じようにたくさんの通り道が木の中にあります。それが多孔質構造ということなんですけど、1g あたり約1000平方メートルの面積を持っているとのことです。1000平方メートルって一戸建て住宅10軒分くらいです。活性炭 1g に家が10個入ってるんですよ。すごいですよね。ここに有機化合物とか、とにかく何でもゴミが入って溜まっていくというイメージです。なので定期交換が必要なんですけれど、その頃合いを見極めるにはわからないですよね。買い時はわからないです。普段と同じ管理をしていて苔が生えるスピードが上がったら買い時かなと思うのがいいかもしれません。これは来年もマストアイテムですね。私は寿の SV シリーズのフィルターにもともとついている活性炭と氷リンのブラックホールを使いました。第4位、アクアプレフィルターです。これは洗って何度も使えるコスパに優れたプレフィルターです。実際に1年間使ってみると大きな汚れがたくさんこのプレフィルターでこし取れます。このフィルターがあるおかげで生物ろ過層にはあまり汚れがたまりません。なので目詰まりしたらこのプレフィルターを洗うだけにして生物ろ過層はいじらないようにすると水質も安定して管理できると思います。このフィルターに変えてからウールマットを買うことがなくなりましたね。丈夫なので何度も洗って使えます。透水性がいい割に汚れはキャッチしてくれるので
洗うのも楽ですね。意外と綺麗になって再利用できます。ウールマットにはない良さを持っていますね。汚れの吸着だけではなくて、透水性が良く、酸素も通しやすいので、バクテリアが繁殖しやすいフィルターになっています。大きな汚れはハニカムメッシュ構造により表面に付着します。生物ろ過材の手前に設置することで、生物ろ過エリアに大きなゴミが溜まりづらくなって、定期清掃が簡単になります。今年は水槽を多く立ち上げましたが、全部の水槽で使ってます。来年も洗って使い続けると思います。第3位、化学反応式ボンベ1リットルタイプです。いろんな化学反応式ボンベがあるんですけど、私はこれですね。このサイズ感が良くて、玄関の棚とかに置いても水槽の隣にそっと置けるサイズなので、インテリアの邪魔をしないんですよね。存在感がないというか、むしろおしゃれな水槽と一体化する融合感があります。小型水槽の添加量なら1回の充填で半年は持ちました。本当に少量の添加でも水草は綺麗に色づくので、 CO2 添加があるのとないのとだと水草の育成の難易度に大きく差が出ると感じています。私も CO2 添加しないで水草を育てていた時期がありましたけど、やっぱり添加するとより簡単になる感じがしました。水草をきれいに育てるための背中を後押ししてくれるアイテムだと思っています。当然大前提に水質が軟水で香料の適正な設計が必要不可欠なんですが、 CO2 があるのとないのとだとその管理の簡単さが変わります。なので私は小型水槽でも CO2 添加しています。1リットルタイプだと小型水槽にちょうどいいですね。分岐もできるんでいいです。私はドライアイスの中に入れて使っています。31のアイスクリームを持ち帰り2時間くらいでドライアイスを買うとちょうどいい量が手に入ります。それを砕きながら全量を入れると24時間後くらいにしっかり圧力がかかっています。31の持ち帰りドライアイス3時間分くらいでもいいんですけど、怖いと思う方は2時間分でまず試してみるといいですね。薬剤を入れないので容器を洗う手間もないし、オーリングの劣化も減ります。機材自体が薬品を使わないことで長持ちするのでおすすめです。変なボンベでやると圧力かかりすぎた時に自動で解放してくれる機能がついていないので、しっかり私の使っているような安全機構がついたボンベでやると安心して使えます。なので不用意に真似はしないでください。第2位、アクアフレア UVA T12 チューブです。うちの動画でもちょこちょこ出てきてるんですけど、 T12 チューブは太陽光のようなフルスペクトルを作れるライトです。こんな波長にもできます。7色の LED チップが搭載されていて、波長を自由にいじれるので、いろいろなスペクトルを自由に作ることができますよというライトです。形が蛍光灯みたいなんですが LED ライトですね。メーカーが考えている本当の使い方は水中用です。アロワナとかディスカスとか大型の魚を飼っている方で、魚の色合いをきれいに見せたかったり色上げに使ったりするんですよね。なのでラインナップとして150センチの大きなとても長いライトがあります。大きな水槽でアロワナで使えるというライトになっています。いろんな魚の色、青とか赤とか金色とか白とかに合わせることができるので、魚の一番綺麗な色をより綺麗に演出することができるライトになっています。 UVA も搭載されていて、アロワナの色上げとか、あとは植物にも効果があるんですよね。こういったように UVA は適正量を与えると葉っぱが厚くなって大きく成長する研究結果もたくさんあります。ウィークアクアは10年以上この UVA をアクアリウムに使うことの研究と開発をし続けてますので、そのメソッドは普通の企業より経験があります。日本のアクアリウム業界じゃ UVA の植物が受ける効果を知ってる人が少ないんですが、海外では頭がハッピーになる葉っぱの室内育成でよく使われてます。そういう高価なものの育成に使われているくらいですから、やはり
その UVA の効果はそういった業界でも認められているわけです。あまり日本じゃこういう話出てこないですけどね。それを育てるための専用のライトも売っていて UVA が搭載されていて実際に効果があるので使われているといった状態です。そんな UVA を搭載したこの T12 チューブを私は水草の育成に使ってます。どういうように使っているかというと、ライトスタンドとか突っ張り棒に固定して使ってます。これは陰性水草とか苔を育てています。太陽光に近いスペクトルを作って育ててます。出力は少し抑えめに波長を作っています。ビカクシダも陰性水草と同じくらいの光量が適正光量なので、同じようなセッティングで育てることができます。こういうようにライトスタンドにゴムバンドでくくりつけて壁を照らせば水槽の後ろの壁にビカクシダを吊るせますね。これは間接照明的な感じで後ろのイラストというか写真というか額縁を照らして部屋のインテリアとして好きな色合いを設定してます。これだけで部屋の演出になるのでいいですね。こちらは間接照明として部屋の屋根付近に設置しています。これもインテリアとして使ってます。額縁の裏に設置しているので後ろから照らされて部屋全体が間接照明で明るくなるっていう仕掛けになってます。これだけで部屋の印象が変わるのでこういうインテリアの演出の一つとして使ってます。色も青にしたりとか黄色にしたりとかいろいろいじれるので好きに演出できるのがいいですね。水槽の裏に置けばバックスクリーンライトにもなりますし、部屋で自撮りで使えば好きな肌感の色に見せることができます。もちろん水槽で電球色が好きな人とか白色 LED の色合いが好きな人とか太陽光の色合いが好きな人いると思います。この T12 チューブは7色の LED チップで色を組み合わせていろんな色を制作することができます。なのでそういった方たちにもおすすめですね。本来は水中で使う生態用のライトなんですが、私はこういうように部屋のインテリアの一つとして使ってます。第1位、世界最小外書きフィルターです。今年はこれが大活躍してくれました。特に小型水槽をね、今年は多く立ち上げました。今年立ち上げた小型水槽の全部でこのフィルターを使ってます。サイズがちょうどいいんですよね。流量もそれなりにあるので多少目詰まりしても流量が落ちないっていうのがいいですね。これは露材にアクアプレフィルターを使ってます。使っていくうちに汚れていくので洗って再度また使うっていう流れで管理しているんですけど、多少汚れても流量が維持できてます。水草レイアウト水槽を小型水槽で作っているとソイルの高さでフィルターのパイプが邪魔になったり、岩組みでフィルターを置く場所がなかったり制限がかかったりするんですけど、このフィルターですと延長パイプで長さを変えれますし、一番短くすると水深5センチくらいまでしか入らないのでレイアウトの邪魔をしないです。高さ10センチしかない浅い水槽でも使えるので、こういう上から観察することを楽しむようなメダカのレイアウトでも使えるのがいいですね。音も静かなので寝室に置けそうなフィルターです。小型水槽をインテリアの一つとして楽しむにはいい機材ですね。今年は水槽の水の循環に関わるアイテムが多かったですね。特に立ち上げで意識したのは水替えをしないで足し水だけで管理できる水槽に仕上げるということでした。正直仕事や日常生活があると水槽をゆっくり時間をかけてメンテナンスする時間ってないんですよね。でも綺麗に飾っておきたいって思うじゃないですか。そんな中で2024年はこれらの機材が非常にいい活躍をしてくれたなと感じてます。来年も使い続けるグッズばかりでしたね。ちょっと紹介しきれなくなるので LED ライトは1個だけにしました。他にも YouTube でお見せしていない世界の最新ガジェットとかもあるんですけど、なかなか紹介しきれないですね。また水槽管理で役に立つ機材があれば報告します。ここ近年は忙しい人でも楽して綺麗な水槽を長期維持することをテーマに YouTube をやってます。どうしても水槽って苔掃除だったり
水替えだったり匂いだったりあまりいい印象がないじゃないですか。私の水槽は全く逆で、苔掃除もめったにしないし、水替えもしないし、匂いもしないんですよ。本当にインテリアの一部として観葉植物を飾って水をあげるだけかのように水草水槽を見て楽しむっていうことをしています。本当にこんなことができるの？どうやってやってるのっていうのをこのチャンネルで動画にしています。特に私がやっている水替えしない水槽管理を始めると、どんどん水草が栄養を吸収して水を自然に軟水化させていくので、高度の高い地域の人でも管理できるんじゃないかなと思ってます。近年は機材がとっても進化してるんですよ。その機材も正しく使いこなせれば、綺麗な水草水槽を作るための強力なサポーターになってくれます。なので機材の調整の仕方とか、水槽の作り方とか、維持の仕方とか、光量管理の仕方とかを私の動画にしています。仕事で水槽をいじる時間が少なかったりする人は、放置管理の動画は特に参考になるかなと思います。ぜひチャンネル登録していただいて、少しでもお忙しい皆さんの参考になればと思います。それでは来年もよろしくお願いします。